いきます。はい、はい、はい、完璧、はい、罪。はい、どうも、リュウシュのお兄さん料理です。はい、ということでさ、今回もいい感じに仕上がっておりましたけど、前回ね、ゲストをお呼びしたんですけど、この間ね、今回ですね、またゲストの方に来ていただきました。こちらの方です、どうぞ。おやすー、いとこです。今回もいとこの小雪に来ていただきました。よろしくお願いします。ちょっと僕よりも飲むのやめてもらっていいですか。家族みんなこんな感じなんで、助っ人として小雪に来ていただきました、はいはい、酔っ払いの助っ人を酔っ払いがする、はい、あの一応血のつながってるあの いとこです。親族です、はい。親族です、はい、あんま使わない、はい、ということで今回はですね、飲みすけ2人が集まったということで、はい、今回はですね、つまみレシピ、超簡単に火も使わないでできる納豆キムチユッケ。ボロがいいもん。組み合わせがいいとかじゃない、ボロがいい、ね、味もいいんですよ。超簡単にできるから、リュウジのバズレシピは本当に初心者でも作れるのかと。そういうの忖度なしの、うまいって言うんでしょ、どうせ。どうかな。今回は納豆キムチユッケ、小雪に作っていただきます。やっていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。じゃあですね、材料紹介、じゃあこれ僕いきますね。まずキムチ 120g、 できれば日本産の甘いキムチ、あんま辛くない、あんま辛くないやつ。あと納豆が1パック、と卵が1個、こんだけ。あと調味料、すごい、酒飲むにはありがたい、早く飲みたいんだから。とりあえず僕、これキムチなんですけど、食べやすい大きさになってるはなってるんだけど、うん、納豆と混ぜると大きいんですよ、うんうん、白菜が、うん、なんでこれは刻んでいきたい。こんなもんでいいんでしょうか。私一人暮らしもしたことないから、生きるための料理はしたことないのよ。ざく切りで全然平気。なるほど、ああ簡単簡単。このボウルにキムチを全部移してもらっていいですか。ですね、はい、ですね、ね、いいですね。オッケー。小粒納豆1パックです。はい、はい、これ入れていただいていいですか。なになになにそれ、何何してるの、何してる、こうやってやってね、何してるの。じゃあ納豆ってさ、箸めっちゃ汚れたりさ、ネバネバして汚れたりするじゃん、はい、これで箸も汚れないんです。ちょっと待って、あの、俺より料理研究だったんだよ。それめっちゃ良くない。大盛り、大盛りでお、すり切りじゃなくてね、ちょっと表面張力あるぐらいな感じで、小さじ1強っていうんですけどね。3分の1かな。味噌のコクをつけたいんですよ。なるほど、料理研究家ポイントなの。そうですね、はい、じゃあ、ちょっと一振りして、そうそうそう、端の音使うよね、うち実家が使ってるから俺も使ってるみたいな。うち端の音使うよね。ほぼ完成ですよ。めっちゃいいわ。どうせ一人で飲むでしょ。だ飲む飲む、その時に良くないこれ。え、めっちゃいい。絶対あるじゃん、冷蔵庫に。ある、ある、絶対にある、絶対にあるでしょ、うん、器用意しましたね。ここにちょっとユッケっぽいような感じで、ちょっと基本的には生肉を使うのがユッケなんだけど、今回は納豆とキムチだけでユッケ船状を作るっていうような。さあ、ユッケに頑張れ。丸い感じよね。そうそう、丸い感じ、そうそうそう、いいっすね。ね、ポケット作ってさ、たまに小ネギ、小ネギ研究家ですね。あ、いいんじゃない。あ、そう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 、いいんじゃない。そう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 、ね、いいね、うん、潰しながら、そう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 、そうすると香りが出るんで。なるほど、そうそうそう。結構料理やってない、なんか。あ、あ、ちょっと、あ、大変だー。あ、大変だー、肉親。はい、いきます。はい、はい、はい、完璧。罪。あ、いいね、こんな感じね。はい、こんな感じね。オッケー、いいね、美味しそう。オッケーです。ということでこちらできました、僕らの酒のつまみが納豆キムチユッケ、納豆キムチユッケの完成です。はい、それではできましたので食べていきたいと思います。いただきます。いただきます。かせていただきます。おー、いや、もうこれわかったね。もうビール飲みたいもん。作業がつまみになってるわ。これ巻いてもらった方がいいかな、多分。積んで食べる感じで、まあ、うまいだろそれ。うまいだろ。いただきます。わかってると思うわ。ご存知、美味しいですよ。思ってる上で美味しいわ。あ、本当に、うん、動いたり。
ビールじゃね、ビールだよ、ビールだよ、そりゃそうよ、うまっ。ユッケならもっと刻まなくていいのって思ったけど、キムチはこのぐらいでお願いします、食感が残るもんね、納豆ってその食感がないから、そうだね、そうザクザク感っていうのはキムチだけで OK なのから、このぐらいがちょうどいい。パンとか乗ってても美味しいんだけど、すぐ出ますコーナーにやってほしい、スピードメニューで、スピードメニューで、スピードメニューであってほしい。そうそう、煮卵、ちゃんじゃ、納豆キムチユッケ、なあそれってなって頼んじゃう。最近何して遊んでんの？酒飲んでるかな。え、何して遊んでる？あ、クムってほい小学生。今時多分小学生やってないと思うよ。まあね、あっち向いてほいって、強い弱いあんのよ。最初はグー、じゃんけんぽい、あっち向いてほい。最初はグー、じゃんけんぽい、あっち向いてほい。最初はグー、じゃんけんぽい、あいこでしょ、あいこでしょ、あっち向いてほい。コツあって、最初は上下向く人、まあいないんだって。アンド、声大きい人が勝つんだって。向いちゃうんだって、びっくりして。要は酔っ払ってる方が勝つのよ。酔っ払ってる方が勝つのよ。最初はグーじゃんけんぽい、あっち向いてほい。最初はグーじゃんけんぽい、あっち向いてほい。最初はグーじゃんけんぽい、あっち向いてほい。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、おかしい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 。じゃんけんがまず勝てない、じゃんけんにまず勝てない。ということで今日は身内の内輪話に、本当にありがとうございます。ゲストの声谷に来ていただきました。声谷って言っちゃう。声谷って来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。俺よりテンション高いのやめてもらって。肉親肉親、これもさ、卵をさ、こう大変だからさ、肉親まで飛んでもらおうね。もう、編集までいい、編集まで指示じゃない、指示じゃない、編集まで、編集まで、そうじゃない、そうなるんだろうな。